かポッキーとかタケノコの里キノコの山って全部クッキーとチョコでできてるじゃないですか、うんうん、全部同じ味なんじゃないって、まあ、言われてみたら、あ一緒かもね、シロップの味みたいな、うん、ビジュアルが違うだけでもしかして同じ味なのかもしれないと思って粉々にしたら多分分かんないなって思ったの、うん、だから今回は目の前に5つ A からE まで私とかなこがあのチョコを砕きました。頑張って。いやなんかすごかったもん。ずっとなんか。そう。無心でねチョコを砕いたんですけど、これをすべて何のチョコなのか当ててください。はい。いいですか？はい。じゃあちょっとチョコの紹介をしていきたいと思います。はい。うわ大好き。これはわかんない。白山チョコジロー。トキトポタケノコの里ラングドシャです。こちらの5つを A から E すべて当ててください。さくやまチョコジロパッと見わかんない。ちょっとねチョコの量とかしっとりさとかサクサクさが若干違うかなって感じ。えちなみに食べたことないやつある？あラングドシャわかんない。あこれねうんなんかよくある感じ。なんか特別な感じではなかった。ごめんなさい。ごめんなさい。なんかいけそうな気がするけど。カードモード行ってみようよ。頑張ろう。うちらの力で。A から食べますか。はい。レッツ。でかい。でかい。すっごい砕いたんだね。これ A です。B パン。パンチョコじゃない。せーの。うんうん。なんかしっとり。普通にうまい。めっちゃ食べたことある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 。何がおるかな。思いなさい。いきます。すごいな。何これ。じゃあ、ビールを行きましょう。OK です。大丈夫ですよ。ご自身じゃないですか。確かに、簡単に。あ、もっと砕けばよかった。OK、OK。え、見た目で分かった？これは分かるかも。分かり申した。分かり申した。こちらも分かり申した。うん、いや、だって。これ開けた時なんでもう食べてんの？あ、ごめん、あ、食べた。せーの。うんうんうん。あ、しいてさ、親知らずみたい。うん色味がなんか A と似たんだ。確かに。お邪魔します。ソムリエの方。せーの。食べたことある？任せとけって D は。私もわかりましたよ。いきます。こちらも粉々になって、一番なんかサラサラだね。ちょっとごめん、もうこれは当てさせてもらいますね、一発で。私には分かりました、見えました、すべてが。え、これ個人戦じゃないよね。え、違うよ、違うよ。個人戦にしてもいいんですよ。団体戦でしょ、これは。と、これバレそうだな。個人戦にしていい？ねえ、ずるいよ、私が。私分かんないって言ったじゃん。大胆、大胆、大胆。大胆。いや、でも、いいよ、個人戦でも。どっちなんだよ。どっちなんだ。どっちなんだよ。だって3つ分かったってことは2つどっちかに当てはめればいいってことでしょ。確かに。そういうことや。まあ、かんやん。そこでハモる。え、これもう一回食べさせてもらうことは可能ですか。自分がさっき思ったやつ思い出せない。ね、やっぱ聞きチョコって1回じゃない。それな。思い出せよ、私何が。それを思い出すゲームや。そうだよ。ソムリエなんでしょ。いや、言ったことない。エンジェル。買えません。絶対にこれあっておう。大丈夫。あっ、うん、はいはい、わ君と終わらない歌を歌おう。大丈夫、そんなキャラ出しちゃって。なんていうかね、やめよう、絶対カットしてね。しない、やだやだ。あんたもかもしれない。開ける。はい。それでは皆さん一斉に回答をお願いします。せーの、じゃあ、じゃさくちゃんから。 A 咲山チョコジロー、 B 百均のラングドシャ、 C トッポ、 D タケノコの里、 E ポッキー。同じく。同じく。来たよ。え、合ってるよね。間違ってないよね。これも私の舌がそうだと言ってます。はい、うん、私もそうだと思った。じゃあ皆さん答えいきますよ。うん、いきます。みんな正解です。よしよしよし。こうでしかないんですよ。こうでしかないですよ。思ったのを食べてるときに。でも昨夜間に関してはちょっとわからんかった最初は。私ちょっと再チャレンジですよね、これに関して。
わ、もう一回やるわ、挑戦状だな、うん、待ってるよ、絶対みんなに全部欲しいしてもらうやつ考えてくるわ。ということで今回全員正解でした、イエーイ、再チャレンジします、はい、バイバイみんなバイバイ、私たちの下はすごかった、素晴らしかった、うん。